シーロー・グリーンはアメリカのミュージシャン。歌もラップもこなし、ヒップホップとも R&B とも形容できる多彩な才能の持ち主。ライブでのシーロー・グリーン1974年5月30日、ジョージア州アトランタで生まれる。幼い頃からゴスペルに親しんでおり、ソウルミュージック、ファンク、ハードロック等の幅広い音楽を聴き、やがてヒップホップに出会う。 1994年、アウトキャストのレコーディングに参加する。1995年、グッティ・モブのメンバーとしてデビュー。1999年、サンタナの大ヒットアルバム、スーパーナチュラルにゲスト参加する。2002年に、グッティ・モブを脱退し、ソロデビューを果たす。2004年、かねてから、信仰のあった DJ、デンジャー・マウスと共に、ナールズ・バークレーを結成。 2006年にシングルクレイジーが全英シングル売上年間1位となって話題になる。同年5月4日、ジミ・ヘンドリックスのトリビュートアルバムパワー・オブ・ソウルに参加し、フォキシー・レディーを歌う。2011年大晦日、ニューヨークの新年カウントダウンイベントでジョン・レノンのイマジを歌ったが、宗教に関する歌詞の一節を変えて歌ったために賛否両論を受けた。 ありがとうございます。